すごいですこれ。うわ川の道を進んでます。どこまで続くんだすごいね、ある意味。すごい見えてよかった。濁ってないだけマシやね。これ濁り出したのそれ。これ濁り出したら見えんしね、道が。どこ逃げる？いやもう無理。台風の時はレンタカー使いましょう。ちょっとこれやばい。川を逆流してます。濁流です濁流。来てよかったです。レンタカーだな。いや、うわー何これ。風で。おそらく誰も来たことありませんね。ちなみにボディスノーボードした場所です。ここ？あ、これか。うわーやばい。これから溢れやんか。大丈夫かなこしかし水の量は減りましたけどまだ続きます。れ。あーだいぶ減ったね。